ディシディアファイナルファンタジーオペラオムニア公式番組オペオペマスター、すごいふわふわしてる。いいのこんな体重かけて。チョコボって乗るの初めてだからさ。そうなんだ。そんな歴史があるんだね。そうなんだ。ここって昔。一緒にチョコボに乗りたいのはこれ。乗りたいこと。楽しいね。風が気持ちいいですね。一緒にチョコボ並走できてとっても嬉しいです。チョコボに一緒に乗りたいのはラグナ大和田ひとみです。さて今回も始まりましたオペオペバースト、こちらは私たちが AF シリーズが大好きな全プレイヤーの方々と一緒に楽しんでいく番組です。はい、ということで番組は第33回。さてまずはこのお方をお呼びしましょう。オペのすけさん。いやー、チョコボってな、意外に揺れるもんですな。と、チョコボに一緒に乗りたいのは、なんとね、どうも、オペノスケでございます。え？誰？ここの方ですかね。今、ここの方が喋っていらっしゃいましたか？そうだよ。これが精一杯のムーブなんだ。揺れてる。それは一体、何？何？いやでもそれ言い出したらお二人もじゃない？いつもとの違うその雰囲気。確かに今回はあのハロウィン会ということで、あの私たち何年かねこのオペオペやらせていただいて、たくさんのハロウィンの衣装をやらせていただきました、何がやってないかってなって数少なくなってきたからね。そうなのよ、意外とね、赤ずきんだと。そう、私たちやってなかった赤ずきん。そうやってそうだったけど意外とやってなかったんだね。やってなかった。やってそうだった。そう、今回私たちのテーマは赤ずきんでやらせていただいてるんですけれども、なるほどね。オペノスケさんは何を目指されているか。それは一体これ何を目指されているの。これはあれですね、やっぱりその、なんていうんですか、やっぱハロウィン感は出さなきゃいけないよなっていう謎の使命感に駆られたんですよ、そしたらこうなった。それは、かぼちゃということでよろしいですか。まあ、そうですね、かぼちゃみたいなものだなと思っておいてくれると嬉しいなと思いますね、すごいくびれてる。そう、色味がかぼちゃにしてはフォルムは全然目指せてないね。でもめちゃくちゃハロウィン感あるし、のすけさんのおかげでかなりハロウィンを確かに出してくださってるから、この並びでようやく完成してますもんね、ハロウィンがね。確かにね、ありがとうございます。ありがとうございます。とんでもないです。まあそうなんですけれども、まあこの後もね、あの新情報コーナーあるじゃないですか。このままだとめちゃくちゃ説明しにくいんですね。あ、そうですよね、ということでね、私ちょっとフォームチェンジしたいと思います。安心した。お願いしてください。はい、はい、お願いします。はい、ということでね、喋りやすい形になりました。喋りやすい。本当本当です。本当に喋りやすいです、こちらの方が。私には自由が効かなそうに見えますけど。あのね、思った以上に体の自由は効かないね。確かに、あとなんかどういう可愛かったのに。可愛かったのがね、第二形態になって、なんか可愛くなくなってしまった。往々にしてこういうもんよね、第二形態。いやでも可愛いんですよ。可愛さあるよね。なんかさっきより美味しそう。なんかかぼちゃ感はなくなってしまったけれどもね、違う果物感出てる。そう、違う果物感出て、梨のフォルム出てきて。だから何目指してということで。あのこんなハロウィン衣装で お届けしたいと思うんですけれども、そうですね、チョコボに、そうだよ、すっかり忘れてたよね。チョコボに乗りたい、トレイだったね。私はトレイ、やっぱいろいろ教えてほしい、教えてほしいのね。チョコボに乗りつつ、チョコボの豆知識とか、今走ってる場所の、歴史みたいなのを、なんかずっと喋っててほしい。聞いてたいんだ、それを。なんかね、多分あんまり上手に乗れないと思うけど、そんな私に集中しないでほしい。あ、
こっちのリアクションをあまり求めてないというところがいいんだね。あ、そう。ただただ彼も楽しそうにチョコボに乗って、うん、チョコボのうんちくを話す。その空間だけでいい。うん、いいですね、トレイと。なんかトレイ好きそう。トレイと旅したらすごい楽しかったの、チョコボで旅したら。あ、もう経験済み。思い出の中にあった。好きみたい、私。すごく。わ、うんうん、かる気がする。あ、ひとちゃんは、うん、ラグナ。そう、なんか夢の中だったね。夢の中やば。どういうこと？夢あるよ。ちょっと照れたわ。いやでもね、ラグナもきっとすごい楽しそうに乗ってくれるからね。楽しそう。なんか別に会話はなくてもいいんだけど、うん、気持ちいいみたいな、楽しい楽しいみたいなのを。確かにね、ラグナだったな。なんかこう心もこう、なんだろう、緊張しすぎず、うんうん、なんか楽しめそう、このチョコボを乗っているという空間を。確かに、ちょっとしたトラブルもね、ラグナとだったらね、うん、あはははっていけるもんね。そうね、笑い飛ばして、うん、ね、そうなし、楽しそう。ちなみにチョコボでどの辺走ってるイメージなんですか？いや、私完全に凪平原走ってました。天のチョコボというと。確かにね、確かに、うん、完全にそうでした。どこだった？あ、私砂漠だった。やっぱフィガロだったのかな。あ、フィガロだったんだ。みんな結構違うもんなんだな、うん、イメージするところ。のすけさんはランレーンでしたね。そうですね。そうだ、なんか元気に引っ張っててくれそうだなと思って、うんうん、なんか爽やか、うん、ランレーンと一緒に乗ってたんじゃなくて、そう、別々よ、別々に乗って、そうそうそう、うん、なんか油断したらはぐれちゃいそうだなと思いながら。確かに、はい、ちょっと乗ってたね今ね。え、どこ走ってたんですか？雪山。雪山、うん、寒い寒いとこ走ってた、うん、そうそうなんだ。だから全然思い描くとこは違うなと思った。本当ですね。確かに、え、興味深い。面白いね、チョコボ占いできるね、うん、これでね。本当、確かにね。そして今回の挨拶はオペオペネームイヤルバナルガンダルマスカさんからいただきました。ありがとうございます。ちなみにですね、イヤルさんがチョコボに一緒に乗りたいのはバッツ。うん、わかる。理由はバッツはチョコボとずっと旅をしてきたので、自分も一緒に旅に出ていろいろな名所を案内してほしいとのことでした。わー、いや、いいね、案内してもらうのいいね。確かにね、ツアー組んでほしいな、チョコボツアー。そうだね、最高、楽しそう。いやー、ありがとうございました。はい、そしてこの後すぐに新情報コーナーもございます。どうぞお楽しみ。では始めてまいりましょう。ディシディアファイナルファンタジーオペラオムニア公式番組オペオペバーストの第33回、今回のミッションスタート。オペオペバースト、情報通の館バースト、はい、ということで今回も新情報をお届けいたします。まずはお品書きをご用意しましたので、モリシー、うん、お願いします。わかりました。今回のお品書きはこちらです。新キャラ登場第4部8章前編、うん、あなたの挑戦応援します。メモリアルバトル応援キャンペーン、うん、揺らぐ友としての思い第4部8章後編。おお、新キャラだ。そうか、8章とともにね。やったー、誰なの、ね、うん、誰だろうな。誰、じゃあね、早速進めていこうかなと思います、うん、まずはこちら、うんうんうん、ということで、ね、10月の31日から、第4部8章の前編が追加となります。はい、もちろん新キャラも登場。やったー、誰なんだ、うん、教えてください。はい、わかりました。新キャラクターはこのキャラです。おー、はい、ということでクライシスコアファイナルファンタジー7よりアンジールが参戦。アンジールさん、アンジールさん来た。はい、武器種は大弦覚醒クリスタルの色は黄色になります。おー、かっこいい。めっちゃかっこいい、うん、え、アンジールさんいらっしゃるの？そうなんですよ。どうなるの？確かにめちゃくちゃ気になる。ザックスやセフィロスの、うん、反応、反応気になりますし、みんなの反応、セブンのキャラ揃っていきますね。そうね、このね、前の7章もね、結構セブンの色が強かった、うん、お話になったと思うんですけど、まあね、8章もね、新キャラクターアンジェルということで、またその辺の話が展開するんじゃないのかなと思いますよ。そっか、気になる。はい、ということで早速アンジールの紹介をしていくんですけれども、うん、まずは武器の前にこちらからご紹介させてください。どうぞ。うん、
はい、ということでこのアンジェルなんですけれども、バトル開始時より永続的に付与される、特殊効果の夢と誇りというものがございます。夢と誇り、うん、はい、でね、この画像の数値はね、バーストアビリティ、BT アビリティ以外の各種アビリティを使用した時のアンジェルの最大 HP に応じて蓄積されていくという仕組みになっております。おーおお、なるほど、上の数値ですね。そう、うん、だからバースト以外を使った時にアンジェルの最大 HP に応じてこれが溜まっていくっていう感じですね。最大 HP が関係してるんだ。その通り、はい、でね、この蓄積された数値に応じて、味方全員に HP ダメージの底上げの効果が、受けることができます。おうおうおう、とりあえずたくさん貯めればいいことがあるといった認識でいいですね。うん、まあ、そうっすね、そんなに貯めるのも難しくないですし、うん、敵の HP 攻撃を受けない限りは減ることもないので、まあ、そんなに難しく運用するものではないですね。とりあえず動いて貯めれば、味方の、ね、HP ダメージが上がっていくなと思ってもらえれば。なるほど、HP ダメージを受けると減るんだ。減るんだ。減ります。そうなんです。ほうほうほう。なんでね、まあ、ちょっとアンジェル守れるキャラとかもいるといいかもしれないですよね。ザックスとかね。でもすでにザックスとの相性がいい、良さそうだね。匂いがしてきた。匂いがしてきた。そうなんですよ、うん、はい、じゃあね、ちょっと武器の方も紹介していこうかなと思います。はい、どうぞ。はい、アンジェルの相性武器はソルジャーの剣。おー、この武器をパッシブ化して強化されるアビリティは一刀両断になります。おー、一刀両断。一刀両断、うん、このソルジャーの剣っていうのは、はいはい、あれですよね、ザックスが最初に持っていた、はい、あの剣だ。そうなんですよ。ね、この剣の、ね、デザインは、ね、原作でザックスが序盤から使っていた、アンジェルから、ね、バスターソードを受け継ぐ前に使ってた武器になります。なるほど、はい、なのでザックスの、ね、印象も強いかなと思うんですけれども、うん、こちらね、アンジェルも原作のムービーとかで、ね、この剣を使ってたことがあったんですよ。うん、ということでオペラオミニアの、ね、武器担当の人間が、あ、これはきっとソルジャーみんなに支給されている剣なんだなっていう、うんうん、なんかそういうイメージのもとで選んだと。そっか、なるほどね。そうなんだ、みんなもしかしたら支給品としてそう思ってるのかもしれない、うん、ソルジャーは。はい、で肝心の性能なんですけれども、はい、この特殊効果の説明でお話ししたこの数値の蓄積を行いながら、単体への攻撃を放つっていうアビリティになっております。うん、うんうん、なるほど。あとは強化効果の付与ですね。そうですね、うん、この強化効果の詳細は次のスライドをお願いします。うん、はい、ということで強化効果の人間の定義、はい、こちらのコーナーはこんな風になっております。うんうん、追加攻撃、あ、追加攻撃の衝撃波を打つ。そう、はい、なのでね、こちらをね付与しておけば、アンジェルの攻撃後に追加攻撃が発動するようになりますので、切らさないようにするっていうのが大事ですな。はい、単体攻撃なんだ。そう、なんか珍しい。そうね、確かに確かに、わりかしね単体攻撃多めですね、アンジェルは。強化効果の言葉が重い。重い。重い。まあこの辺はね、原作のね暗示を知っていれば、うん、うん、あのことねってなるやつですね。はい。はい、じゃあお次はこちらです。はい、専用武器はミスリルセーバー、はい。この武器をパッシブ化して強化されるアビリティはヘビーラッシュになります。おーおー、ヘビーラッシュ。そう、これザックスのね、ハードラッシュみたいな技です。うーん、イメージはね、はい、なるほど、うん、じゃあなんか受け継いだのかな、ザックスがね。ねえ、ちょっとそういう戦い方もね、うん、エモいね。勝手に妄想させていただきます。一刀両断に似ているけど、うん、こっちはターゲット以外へのダメージと敵を吹き飛ばす効果がついてるんですね。うん、はい、そうですね、複数の敵にダメージを与えたい時とか、うん、よし、ここは吹き飛ばして大ダメージを狙いたいぞみたいな時はこちらのアビリティがおすすめですね。うんうん、はい、こちらのアビリティでも強化効果の人間の定義が付与できますと、うん、はい、なっております。はい、お次は EX 武器のご紹介になります。どうぞ。うん、はい、EX 武器はバタフライエッジ。 EX アビリティはソルジャーズプライドになります。うん、ソルジャーズプライド、はい、そうなんです。うん、はい、このねアビリティはね、敵のブレイク状態を解除することができるので、このエクサビリティを使った時にもう一回ブレイクを狙うっていうことが可能な全体攻撃ですな。おお、これ結構あれですね、付与できる強化効果もなんか強そう。まあそうですね、これがついてた方がね、やっぱさすがにアンジェルのもね
あの強さも変わっていくので。さすが、はい、それじゃあクラスファーストの貫禄、貫禄出せる ね、 ね、貫禄あるのよ。うん、はい、外したくないよ。そうなんでね、これは人間の定義と合わせて付与しておけば、うん、攻撃力の高い状態を保てるということなので、こちらもね切らさずにしておきたいところでございますな。はい、はいはい、続いては LDB 家のご紹介です。どうぞ。うん、はい、LDB 家は六つの神義行、LDB 家は天使の翼になります。おお、はい、こちらで、ね、強化効果の雨かける迫力っていう強化効果を付与することができます。うん、うんうん、敵をブレイクした時でも夢と誇りを蓄積ができるようになるんだ。うん、そうなのよ。はあはあ、なるほど。じゃあこの LD アビリティを使った後に、うん、EX アビリティを使っていけば夢と誇りがガンガン溜まっていく感じ？うん、そうですね、うん、まあそれもありますし、あのこの LD アビリティに関してはスピード効果も、はい、うん、あります。うん、はい、なのでまあ頑張って LD、EX っていう流れにしなきゃってわけではなくて、うん、この雨かける迫力っていう強化効果を切らさないようにするっていうことがわりかし大事かなと。なるほど。はい、思いますね。なんかセフィロスの BT とも相性が良さそうですね。確かに、敵のブレイブを1にするっていう効果がありますもんね。うん、どんどんブレイクしていくから、うん、確かに相性良さそう。急に声いい声出した、いい声出してくれた。はい、はい、じゃあ、ね、お次はね FR 武器の紹介もしたいと思います。どうぞ。うん、はい、FR 武器はクリスタルクレイモア。うん、FR アビリティは一心一になります。お、一心一、うん、うんうん、これはね何だろう、一つの信念を貫くみたいな意味ですな。うん、はい、一つの信念を貫くタイプのそう罠ですね。綺麗だもん。まあ、そうね、初めに、ね、性能の方の話をしたいかなと思うんですけれども、はい、まあ、このフォースタイム効果はね、どっちもねボーナスアップ条件がね満たしやすいと。うん、満たしやすいなっております。はい、なんで、まあ、例えばね特殊効果がバトルの開始時からついている、まあ、近接アタッカーの板とかもおすすめですし、まあ、そうじゃないキャラクターでもねわりかし満たせるキャラは多いんじゃないのかなと思いますね。うん、でアンジールの相方の話もしたいかなと思うんですけど、はい、まあ、これはね一心一意の、そう、なんていうんですかね、一つの信念を貫くといいますか、うん、まあ、一つの目的のために頑張ったキャラかな。相方も目的のために頑張ったキャラいっぱいいるぞ。いっぱいいるね。まあその中でも、なんだろう、いわゆるティータたちに対するアーロンみたいな、うん、なんか先輩たちの世代のキャラですね。先輩たちの世代、うん、若めのキャラでございます。若めのキャラではないんだ。うん、結構難しいと思いますこれは。はい、うん、お、森氏どう？レオ将軍。違います。違いますが、まあまあ割かしいい線いってるんじゃないのかなとも思います。思い浮かんだらどんどん言ってこうかな。はい、はい、ガラフ。惜しい惜しい惜しい。あ、ちょちょちょ、実に惜しいです。なんか何かをずっとこう見守ってるというかね、あの封印が解けてないかなって見に行くキャラがいるじゃないですか。じゃあ正解言っちゃいましょうか。うん、はい、アンジルの相方なんですけれども、ドルガンに。あ、ドルガン。そう、ドルガン。ドルガンさん、ドルガン。そうなんです、ドルガンと、うんうん、本当に惜しかった。そう、惜しかったですね、二人とも惜しかった。うん、はい、なんでね、演出の方もね、結構二人ともね、この一撃にかけてるみたいな感じの見た目になっておりますので、うん、安心感がすごい。うんうん、かっこいい。うん、ちょっとね、お楽しみにしてください。はい、ラストは BT 武器です、こちら。はい、BT 武器はドリームス&プライド。うん、BT アビリティは受け継がれる意志になります。なのよ。そうね、ドリームス&プライド、受け継がれる夢と誇り。夢と誇り。やっぱりアンジルさんは夢と誇り持てって言ってくるから。そうね、大事大事、アンジルといえばですから。うん、はい、じゃあバスト効果はこんな風になっております。うんうん、
ってことでやっぱり一番注目してほしいポイントとしては、特殊効果の蓄積上下がなくなるっていう効果ですね。ほう、うん、はい、これによってですね最大で99,999まで数値を蓄積することが可能になります。なんと、はい、でそれに加えて蓄積された数値に応じて AC ビタミン上限も上昇していきますので、うん、こちら最大まで貯めればかなりね AC ビタミン味方の出すこれがね上がると思います。うわー、すごい、すごい、まさにドリームス&プライド、プライド、すごい。バースト効果を使って、うん、LD アビリティと EX アビリティを組み合わせて値を貯めて、うんうんうん、HP ダメージボーナスも 999% にしたら、うん、すごいことになりそう。夢がある、うん、夢ですね。はい、もう多分とんでもないことになると思うんで、うん、こちらねぜひゲットしてみて、それをねちょっと確かめてほしい。強っ、強っ、でもやっぱアンジルさんは強くあってほしいもの。そうだよね、そうだね、はい、うん、へー、はい、ってことでアンジル彼の情報は以上となります。うん、お次はこちら、はい、ということで第4部発祥前編の追加と同じ10月31日、うん、この日からメモリアルバトル応援キャンペーンもスタートします。あー、なんか急にあなたの挑戦応援しますみたいなメッセージ、メッセージ、そうキャンペーンはメッセージ強いから、メッセージ強い、つまりこのキャンペーン中にキャラを育てて挑戦してねってことですね、うん、まあ平たく言うとそういうことですね。はい、はい、うん、これは、はい、なのであのメモリアルバトルとか離心流とかの高難度コンテンツにチャレンジしてもらえたら嬉しいなと思ってます。なるほど、うん、はい、ということでまずはこちら、うん、はい、毎日メダルコレクトバトルにジャポテンダーが登場です。ジャポテンダーさんいらっしゃい、うん、期間中合計120枚の宝メダルがゲット可能になっているほか、うん、交換順には極彩色のきらめきとオータムキャンペーンに引き続きまして交換制限なしでホースストーンのかけらが交換可能。うん、ありがとう、メダル集めてください。はい、はい、はい、お次はこちらです。はい、キャンペーンガチャが開催されたり、まあ、それ以外にもね様々なものが実施されます、うん、はい、月末月中の京都イベントには報酬でアニメーションスタンプも登場、うん、はい、月末に登場するスタンプはこちらです。どうぞ。あ、お腹すいた、キャンプしてる。これはもうぼーっとしてるよバトル中。確かにお腹すいた子かわいい。そんなことよりもお腹すいた子焼きマシュマロを作るぐらいの余裕があると思う。すごい余裕だ、いいね、はい、はい、そして月中ではこちらのスタンプが登場です。どうぞ。あ、冷たいって言ってる、なんかかぶった帽子かこれ。そう、あのね雪を投げられている、これはもうじゃあ氷属性の攻撃受けたらほらっつって冷たいだよ。かなり限定的だ。かわいい、うわーかわいいね帽子、かわいいね、お腹すいたクポ、うん、冷たいクポで使えるね。え、ってこと、ん、え、もう一回言ってくれる。お腹すいたクポ、一生懸命戦ってる時に、うん、お腹すいたクポを、うん、あ、冷たい、打たれることで、うん、そんな冷たいクポという一連の流れがアンサー、なるほどね、はいはいはい、もっとあの熱い気持ちで来てよみたいなことね。冷たいよ、うん、っていう、もっと一緒にバトルを熱い気持ちでやろうぜっていうと思いました。めっちゃ全然伝わらなかった。すごい、とか言って めっちゃおもんばかって今。もう一度言って誰一人ついてこなかった。あ、使えるねって言ったら全然誰もついてこなかった。あ、でも理解しました。そうだね、うん、はい、使える使える、はい、はい、さらにメモリアルバトル応援ミッションも登場です、うん、こちらメモリアルバトルや、難易度離心流をクリアすることで、バストパワーメダルとか、うん、あと今回新登場のボーナスメダルが獲得可能となっております。ほう、あら、ボーナス、なんか B、 B、 ずっとそこにいましたみたいな顔でいらっしゃいますけど、しれっといらっしゃる。そうなんです、初めてのメダルですね、はい、そうなんです、はい、こちらボーナスメダルは期間中に設置される、ボーナスメダル交換所、うん、こちらのラインナップから、好きなものを交換できると
というふうになっております。あら、うん、でこの交換所には国際式のきらめきとか、うん、アルテマナゲットの破壊飛行、ハイパーピースホスのかけらなどわりかし豪華な、はい、ものがラインナップされておりますので、頑張って交換を狙ってみてください。はい、わかりました、はい、あとはね、いつものやつとかもございますっていうところで、メモリアルバトル応援キャンペーンの紹介は以上となります。はい、お次はこちら、うん、はい、ということで17月の7日から第4部発祥の後編が追加です。ミラグ友としての思い、うん、ね、気になります。気になる。新キャラのもうアンジルだし、誰が由来で、アンジル三関連の話でね、誰がどこなんだろうねみたいなね。あー、なるほど。あー、切ないのかそうね、うん、はい、そんな、第4部発祥後編なんですけれども、うん、今回はこのキャラクターに武器が追加です。どうぞ。あ、はい、アグリアスに BD 武器と FR 武器が追加されます。アグリアスさん、あー、でもお久しぶりです久しぶりです久しぶりにお会いしましたね。どうもどうも、うん、OB の先輩みたいな尊敬嬉しい、来てくれた、嬉しいです先輩、うん、はい、じゃあまずはね、FR 武器の方からご紹介したいと思います。うん、うんうん、はい、FR 武器はデュランダル、うん、FR 武器はノーブルオースになります。うん、こちらのね、 FFT チームさんにあのね、武器のデザインとか技とかも監修していただきました。あー、素敵。これはあれですね、一つ目の条件は、うん、麻痺とか、そういう麻痺以外でも、うん、行動不能になってればいいということ。そう、その通りです。だからシャントットの弱体効果とかでも大丈夫ですし、うん、まあ、そうじゃない、麻痺じゃなくても行動不能っていうのが含まれている弱体効果だったら OK、うん、なるほど、うん、でもアグリアスさんは麻痺がそうだね、うん、得意なので、まあ、そうだね。あとアグリアスで言うとサイレスっていうね、あの敵が魔法攻撃をした時だけ、うん、あのね、動けなくさせるよみたいなのもあるんですけど、あ、まあ、あれもね、該当します。あ、そうか、サイレスもそうなんだ、うん、そうなんです。うんうんうん、はい、アグリアスは他にもね、あの2つ目のアビリティで、まあ、確率で麻痺を付与したいとか、うん、あとエルディアビリティ使用した後に使用可能になる変化ブレイブ攻撃、あとはイークサビリティでもね、敵の行動制限性弱体効果付与できますので、まあ、たくさんね、そっか、はい、狙えるシチュエーションはあります。確かに、なるほど。これはあれですもんね、叩けばいいんですもんね、行動不能な敵に、うんうん、動かすんじゃなくて敵を、そう、そうね、行動不能になっている敵をこっちが攻撃すれば OK。 うんうん、そしたら割とアグリアスさんがいればいいから選ばないですね、相手を。確かに、まあ、そうだね、あとアグリアスでなんかね、行動不能にさせといて、あとはね、遅延できるね、味方とかでね、敵を後ろの方におりゃってやればね、敵は動かないものなので、うんうん、なるほど、はい、相性いいと思います。うんうん、で、2つ目の条件は、まあ、アグリアスはね、段階付きの強化効果のブレイブ、はい、こちらが付与できますので、うん、他にもね、条件を満たすキャラクターとパーティーを編成するのがもちろんいい感じです、うん、はい、ね、同じタクティクスのラブザも段階性の強化効果を持っているので、うん、相性は抜群と、うん、素晴らしいなっております、うんうん、で、アグリアスの相方の話にまた戻るんですけれども、うん、まあ、これね、ノーブルオースっていう技名がね、結構イメージ強くて、うん、これなんか気高い誓いみたいな意味なんですけど、まあ、これね、うん、2人のね、あ、なんか高潔な騎士みたいな騎士イメージ、うん、はい、お、小原さん、小原さん、ベアトリクスさん、正解。いやいや、そう、そんな気がするなと思いました。はい、そうなんです。確かにね、お二人ともお姫様についてね、うん、うんね、聖剣の技も使えるしね、聖剣、うん、続くものいっぱいある、はい、ということでね、もうさすがにこれはアグリアスの相方ベアトリックスが一番いいかなって思いました、うんうん、はい、素敵、本当に素敵なお二人、うんうん、はい、じゃあ続いてはね、 BD 武器も紹介したいと思います、うん、はい、こちらです。はい、 BD 武器はカオスブレード、うん、BT アビリティは揺るぎなき信頼になります。信頼、カオスブレードかっこいい、原作の最強武器ですな、うん、はい、この揺るぎなき信頼っていうのは、アグリアスのラムザに対するその気持ちみたいなものをちょっとイメージした、まあ、技名と演出に、はい、ちょっとしてみました。
ありがとう。お礼。お礼。アグリアスさんが揺らがないでくれてるから頑張れる。そう。ありがとう。え、今ラムザになった。今ラムザになったよね。今ラムザになっちゃった。ありがとう。ラムザの気持ちだった。気持ち。何度言っても足りないぐらいだよ。うん。確かに。これは。うん、HP ダメージボーナスアップの条件と同じ条件を満たすと、うん、追加攻撃が発動すると。なるほど、うんうん、なるほど。アグリアスが付与できる行動不能系の弱体効果って、はい、なんか期間が1アクトとかだった気がするのですが、そうですね。ってことは他のキャラの行動後に発動する追加攻撃とかと比べたらなんか条件が難しいなって思うんです、うん、確かに確かに合ってますよね、ここまで、うん、確認してから来たってことは、うん、性能は期待したいってことですか。これはね、わりかし期待していい性能になってるんじゃないのかなとオペナスケは思ってますっていうのと、まあ、先に言っちゃうと、うん、そのアグリアスの弱体効果の期間が短くてもさっき言った通りその遅延ができる味方とかと一緒に組ませれば、うん、まあね、うまくその辺はちょっとやりくりできるんじゃないのかなっていうのも、まあ、その辺はね編成でフォローできるぞっていうところは補足でお伝えしておきますと、うんうん、はい。でそのまあわりかしいいんじゃないかと言われているこの追加攻撃の詳細は次のスライドです。こちら、うん、はい。追加攻撃の無限本流派、うん、はい、こちらですが、なんといっても敵の最大 HP の 1% 分の HP ダメージを与えることができるっていうのがこの追加攻撃の肝。おお、最大 HP の 1% 分 ?1% 分。例えば神竜とかでも急に一気に 99% にできるってこと、うん、まあ 100% から 99% になるし、一気に1削る。そう、 1% 削るし、例えばボスの HP が途中まで減った 50% まで減ったっていう時も 49% になる、うん、つまり本当どのタイミングでも 1% この 1% ってめちゃくちゃ大変だったりする、まあ、いやする。防御力とか関係なく確定で 1% 確実に削る。そう、 HP ダメージ軽減とか関係なくいきます。だから固定ダメージですね、その敵に対しての 1% 確実に削って、それから全体攻撃、それから全体攻撃、はい。でさらにアグリアスの付与した弱体効果の期間が1弱体延長されると。延長した延長した延長するのよ。でこの攻撃これだけでも結構強そうじゃないですか、はい。でこの攻撃って味方の誰が動いても発動するんですよ、うん、ほう、強くないですか。誰が動いても、そう、誰が条件を満たす攻撃をしてもアグリアスの追加攻撃発動するので、1% ずつ減ってくんですよね。そう、繰り返しになりますが、そう、そうなんです。じゃあ本当に手数が多い人で、そう、だからアグリアスのバースト効果が切れないようにできると、なんかすごいチクチク削れられるんですけど、めっちゃチクチク削れる、めっちゃ強くない、強い。いや、とんでもないよ、1% って。どうしたアグリアスさん。アグリアスさん急にすごい強い追加攻撃で下げてきた。そうなのよ。これ、なかなかだと思います、マジで。これが無限本流派なの。そう。オペラフィアオリジナルの技でございます。かっこいい、はい、かっこいい。すごい、すごい。はい。そうなんです。これね、マジで強いと思いますんで。はい。はい、ぜひぜひゲットしてみてください。はい、わかりました。はい、ということでアグレス関連は以上となります。はい、と言ったところで今回の情報は以上となります。はい、オペノスケさんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。以上、情報詰め方バーストでした。オペオペバースト、今回お届けするのはこのコーナー、書くしかなければ書くだけだよ、うん、はい。こちらは毎回オペラムニアに関するお題や出題、お題を連想させるヒントをイラストで書き、それが何であるかを当てるお絵描き連想クイズコーナーです。はい、オペノスケさんを含めた私たち3人のうち2人がお題を連想するイラストヒントを書きます。うん、残りの1人が回答者になりますよ。はい、
うん、今回のね、回答者はひとちゃんになります。あ、はい、はい、おぺのすけさんと私がヒントのイラストを描きますよ。そうだね、うん、いや、まさかこの格好でね、描けますか？安心してください。先に、あー、手が、手が生えた。手も生えるんですよ、今の時代。だんだんとね、時代の話なの。今ぐらいの時代になるとね。うん、じゃあもう早速お題確認しちゃうので、うん、ひとちゃん目をつぶっててください。わかりました。お願いします、お題。あー、なるほどね。なるほど。はい、確認できたので目を開けてください。はい、では森下オペノスケさん、ヒントを書く制限時間は30秒間です。はい、制限時間内でしたらヒントはいくつ書いても OK です、うん、ただしお題キャラの直接的なイラスト等はスタッフ判断で消されてしまう場合があるので気をつけてください。特に森下さん。はい、応募だ、応募。わかりました。はい、ではお絵描きお願いします。スタート。はい、頑張れ頑張れ頑張れ。応援してる。自分を鼓舞してる。うわ、頑張れ。待って待って、こんなもんじゃないはずなんだよ。10秒10秒やべえ。嘘、やべえ。頑張って頑張って。あ、10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、終了。時間です。おお、なんか走り切ったみたいな。おお、どういうことや。思った以上に描けなかった。では森氏、イラストを見せてください。はい、こちらです、どうぞ。なに、はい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 、いや、なるほどね。あー、なるほど、俺は分かった。なるほど。いやいや、それ知ってるんじゃん。本当だよ。俺分かった。俺分かった。なんてことだ。絶妙だね。で、珍しいね、なんか森氏にしてはこのタッチ。迷っちゃったね。だって左上とかもう抽象的だもんね。ひとちゃんみたいな。やめてよ。ひとちゃんみたいなちょっと書き方しちゃった。ナチュラルディスリアン。まあまあまあ、いいでしょう、うん、続いてオペノスケさん、イラストを見せてください。はい、こちらです、どうぞ。おお、なるほど。多分一個かぶって他はね、全然別々のこと書いてる感じが良くない。一個かぶってる、一個かぶってる、一個か、車で釣りして、何、カエル。おお、イエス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 。このカエルの描き方もまたいいですね。横からのカエル、うん、カエル、車、なぜかわかる、カエルって。釣り。確かに。ということで、このイラストから連想させるお題は何でしょうか。ひとちゃん、回答をお書きください。はい、あるか、どんな答えが導き出されたかな。違そう。みんな下げ。それでは回答を発表してください。ルーナ。ほー、おー、では答えの発表です。こちらでした、どうぞ。あ、そういうことか。あ、惜しい。いや、そうだよね。そういうことか。惜しいね。あ、ということで答えはノクティス、不正解でした。いや、もう正解をあげたいぐらいだよね。よくわかった。そっか。いや、なんかノクティスと思ったんだけど、うん、なんかすごいめたいこと考えちゃって、うん、主人公格なんか来ないんじゃないみたいな。裏を読んだからね。なるほど。中の人を読んだ。そしたらなんかすごい迷宮入りしちゃって、そう、お花をすごい感じてしまった。いや、でも、いや、そうだよね。チールの花。でも確かに、でも、でも、のすけさんルーナ要素はなかったから、世界観としてはそうだよね。でもね、いや、普通にノクティスって書けばよかったんや。裏を書いて、裏を書いてしまった。あの、モリシュ の左の上のサークルはあれでしょ、武器でしょ。あ、そうです。僕ね、抽象。なんかね、ね、モリシュそういうことしがちじゃない。いや、いけるかと思った。よくチャレンジしたなと思った。あれ、ノクタといえばねと思ってやり始めたら、うん、30秒じゃ無理だったと思って。わー、
なんて私はなんか素直な子じゃないことしちゃったんだろう。あ、悔しい。ノックンじゃん。ごめん。ノックン。悔しがってる。ね、でも正解だよ。いや、そうです。正解はないよ。はい、ということで、こちらのイラストはファミ通特設サイトでも公開されますので、ぜひチェックしてくださいね。以上、書くしかなければ書くだけだのコーナーでした。オペオペファーストさて、お送りしてまいりました。ディシディアファイナルファンタジーオペラオムニア公式番組オペオペファーストの第33回、そろそろ終了のお時間です、うん、はい、ということで今回いかがでしたか戻っちゃった戻った。いやいやどういう心境でそちらに戻られた。しれっとねエンディングで、いやこっちの方がねハロウィン感強いかなと思ってね。締めはねまたありがとうございます。ありがとうございます。いやさみ喋ってんのか分かんないんだよ、ね、確かに本当に読めない。そう、本当にこの人はオペノスケなのかっていう疑惑は確かにある別にだってノスケさんじゃなくても成立はする。そうだね、そうしてますよ。あとで声をかぶせればいいんだもん。いやー、今回はアンジールがね、うん、新キャラとして参戦と、あとアグリオスさんが FRBT 引っ提げて来てくれたってことで、うん、強いお二人がどっちもめちゃくちゃ強いよね、うん、性能を聞くととんでもなさそうなベクトルの違う強さ、うん、だけど両方とも強そう、うん、あーほんと99,999っていう数字をアンジールさんはね、蓄積することができる。すごいよ。で、ね、アグリアスさんは 1% できる 1% 確実に減らしてくる。でけえでけえ 1% が。すごいね。どっちもお迎えしたいし、あとアンジールさんが来てからのこのオペラムニアの世界もちょっと気になるね。気になるね。セブンゼがどうなるかっていうのがちょっと楽しみにしたいと思うとともに。うん、やっぱりあの表情が見えないっていうのはちょっと不安になりますね。あのこの方見えと見えない分なんか相槌多めでお願いします。そう、表情って大事だね。大事だね。本当だね。はい、はい、楽しみにしていたいと思います。はいはい、はいはい、そして番組の最後までご覧になった視聴者の皆さんへのお礼として、先日も10月の開催にレポート報酬にお話ししてプレゼントさせていただきます。ありがとうございます。こちらは10月末頃配布予定だそうなので、忘れずにログインしてゲットしてくださいね。次回の配信は11月中旬頃を予定しております。詳しくはオペラオムニアの公式 SNS などをチェックしてくださいね。それでは皆さん、また次回お会いしましょう。バイバイ。